よろしくお願いします。信州法南短期大学の言語コミュニケーション学科北原と申します。信州法南短期大学2年の徳原誉と申します。言語コミュニケーション学科の藤井穂香です。幼児教育学科2年の宮沢風雅と言います。まずじゃあ幼児教育学科、男女共学ですよね、はい、どんな授業でどんな特徴があります？そうですね、ただただ講義っていうのだけじゃなくて、はい、動きのある授業とか、こう先生との距離が近かったりとかするので、すごくこう過ごしやすいっていうか、やりやすい授業が多くて、例えばどんな授業？僕は、そうですね、ピアノが今すごい好きなんですけど、ピアノ全然得意とか不得意とか関係なく、先生がこうその人に合ったペースで教えてくださるので、質問しやすかったりとか、お互いのコミュニケーションが先生と取りやすいなっていつも思ってます。言語コミュニケーション学科、はい、どんなことを勉強してんだろう？英語はもちろん日本語についての勉強だったり、あとはまあ基本的な特徴である、図書館司書の資格を取れる、図書館司書の資格を取ろうと思った。そうですね、いつぐらいにそんなこと思ったの？私は、小学生の時に当時学校の司書だった方にすごく優しくしてもらったのがきっかけで、その仕事に興味を持ったので、そうですね、この大学にも通いたいって、はい。徳原君も図書館司書資格取ってる？はい、取ってます。信州法南短大の言語コミュニケーション学科の司書課程を選んだきっかけとか、なんか動機ってのあるかな？そうですね、一番最初に思ったのは、オープンキャンパスに来て、司書の資格が取りやすいっていうのがあって、卒業の要件に含まれるっていうのが、卒業単位にね、はい、そうです、その専門の先生に教えていただけるっていうのがあって、その国立国会図書館に勤めていた先生っていうのに直に教えてもらえるっていうのに魅力を感じました。技能面っていうのでピアノとかやると思うんですけど、図工とかっていうのはどういうのをやったりするんですか？なんかよくこうオープンキャンパスとかで高校生に心配されるのが、絵が上手じゃないと入れないんですか、とか聞かれるんですけど、全然そんなことなくって、やっぱ保育園に行った時に工作とかするじゃないですか。皆さんも多分子どもの頃、覚えてませんか？なんかどんぐりとか、この秋の時期だったりとかすると、それを使った工作、6月とか時の記念日があるので、その時計を作ってみてとか、それを僕この間実習でやってみたんです。それがすごい好評で、子どもたちもみんな帰りつけて、感想も結構いただいて、はい、本当に嬉しかったなって。そういうなんか図工は特にそういうのにつながってくるので、そんな学びをしてます。なんか図書館司書とかだと1ヶ月とかでなんかどのくらい自分が本読まないととかなんかありそうだったなと思ってたんですけど本の課題があると、そういう本のこうなんかノルマとかはあるんですか？本の課題は特になくて、図書館に勤めていらした先生からこう基本的な技術的な面を学んだり、演習を通してこう本当に自分が司書になった時に実際に使えるスキルを学んだりして、その読み聞かせの技術、どこら辺本のどこを持ったり読みやすいよとか、はい、読み聞かせ中はこういうことに注意しようねとかっていうのを、具体的に教えてもらって、それを実践するっていう形で、高校時代こういうことをやっといた方がよかった、やっといてよかったっていう、なんでもいいや、なんか一つ挙げてみて。趣味はなんか一つ持ってた方がいいなと思ってて、そう、勉強以外になんかもう一つね、そうですね、人間関係作る時にも大事だと思う、ね、そうですね、何かに打ち込むの大事だと思います。私は部活にも入っていなかったので、本当に高校生活は勉強しかやることがなくて、あんまりこう彩りのない感じだったんですけど、その友達との交流は大事にしておいて、やっぱり大学になるとその高校の時の友達と疎遠になっちゃったりとかっていうのがあるんですけど、やっぱり今でも僕連絡を取り続けてる友達っていうのが何人かいて、その学校生活どうとか、あとはちょっとやってるゲームの話だとかで盛り上がるっていうのが、その些細なことなんですけどすごい楽しいので、友達作りとか友達を大切にするっていうのは大事だと思います。就活のこと、じゃあ幼児教育学科の方では就職のこうサポートはどんなふうに行われてる？そうですね、1年生の終わりの頃から、こう先生からもうどんなところに行きたいのとか、その実習に行ってみて自分に合ってるか合っていないかみたいなところをこう面談で聞いてもらって、自分に合ってるところ、また自分の住んでるところの近くとかにこうおすすめの場所があるよとか聞きつつ、やっぱり自分の
こう目標が叶うところっていうのを照らし合わせて、こう2年生になって決めていくって感じです。進路セミナーが本当入学してすぐにあったので、あの大学生活をなんかこう楽しむっていうよりも急に進路就活ってなってちょっと戸惑った焦ることもあったんです。まあね、いずれはね。でもその何回もその定期的にやってくれるおかげでだんだんとこう心の準備もできて、できてきた、はい、あのだんだんこう就活の、あの頑張るぞっていう気分にもなれたので、そう、就職活動はいずれ社会に出るためのことだからいろいろ学ばなきゃいけないことはあるけれども今、ね、高校生もそうだけれど今しっかり自分のね、学びたいことや知りたいことを深めてクラブ活動もそうだけどね、はい、やっていくってことがおそらく大事なんじゃないかなとね。オーナーの特徴としては学生一人一人の顔が分かって個性が分かってって感じで、あの卒業しても、遊びに来られるようなね学生の顔と、名前が一致してで卒業後も、まあ、元気に頑張ってくれてるってことがね分かるそういう、まあ、大学なんじゃないかなと思います。あの一日ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。